いやいやなんであのキャラデザインになったんだろうな。俺が確かになんでハーフアップ好きなんだろうね。好きな女の子の好きな女の子のハーフアップロングがまず好きで、はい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 。でなんかこう絶妙なライン、可愛すぎずあざとすぎず、はいはい、けどおしとやかだもんね。けどなんかやっぱよく見たら可愛いみたいな、絶妙なキャラデザインにしたくて、なるほど、それがハーフアップやったかもしれない。女の子も好きになれるというか、ゴテゴテしすぎてないからこそ感情移入できる部分もあるよね。ちょっとあざとすぎてもダメだなと思ってて、あれになったね。ギャグだもんね。俺のさキャラのリーコちゃんとかともうキャッピキャピだから違いがあるよね、そこのね。なんかももちゃんポジションだよね、ビジュ的に言うと。そうだね。